おもちゃの国アリスへようこそ。店主のレイと申します。はい、シャープ2931です。はい、今回紹介するのはですね、前回途中まで組み立てましたこちら、女神デバイスとアリスギアアイギスのコラボ商品でございます。こちらの小足むつみですね、こちらの素体モード、それから武装時の頭部と両腕、そしてトップスギアとね、こちらまで作っていったということで、今回ね、残りとなりますボトムスギア、そして武器関係ですね、そちらの組み立てやっていきたいと思いますんで、早速ですね、パーツの方ね、ざーっと用意してしまいたいと思います。はい、パーツ一式準備できました。一応こちらがボトムスギアですね。で、こちらのところが武器関係というふうに用意しましたと。早速作っていきますが、まずですね、ボトムスギアなので、こいつ2つですね、この辺をちょっとね、用意しますよと。この2つをまず重ね合わせましょうよと。で、このパーツですね、重ね終わりましたら、こちらの下のところにね、丸い筒状のパーツですね、これをズボッと差し込んであげると。で、この時にね、向きが決まっておりますんでね、それを把握しながら、とりあえず向きをね、確認して差しておけばいいのかな。はい、一応こんな感じでね、こちらのパーツできましたと。で、これができたらね、横の溝のところに対してこのパーツですね、これをスポッと入れてあげましょう。はい、で、この時ね、向きをね、間違えるとはまりませんのでね、しっかりと確認して入れてあげようと。で、さらにこちらのパーツですね、これをここにズボッと入れてあげると。これができたら上ですね、こちらの穴のところに対してこちらのね、さらにパーツを組み付けていきますよと。これもね、向きが決まっておりますので、それを把握しながらね、ここにズボッと入れてあげると。で、これが入ったら、もう一つのパーツを使って固定してあげると。これができたらですね、一旦ちょっと避けておきましょう。次にこちらのパネル2枚。これを2つね、重ね合わせてあげましょう。で、こちらの軸が下になりましてね、向きとしてはこういう感じ。じゃなく、こうですね、こういう感じ。穴が奥側にね、なるように持ってあげまして、このパーツをね、ここに入れてあげましょうよと。このパーツがですね、分かりづらいと思いますが、これが膝関節になりますよと。で、とりあえずね、こちらのパーツね、こういう風にできましたら、またこれもね、避けておいて、次にすね回りというかね、それを作りますよと。で、このパーツですね、こちらのピンがあるやつ、これをね、まず用意してあげまして、これの上ですね、というかこちらの中のところに対して、こいつをね、形状を確認しながらここに入れると。で、このパーツ説明書的にはね、斜めでね、こういう風に写真的にはなってるっていうかね、この感じなんですけど、裏側にね、この軸があるっていうのがね、ちょっと分かりづらい感じなんでね、横から見た時にはこちらね、軸が左手側ですねになるようにセッティングするよと。で、さらに下のところにこちらのパーツですね、これをここに入れてあげると。このパーツもちょっと分かりづらいですけどね、後ろのここで引っかかって前面にね、突起が出るね、この形で用意してあげると。これが準備できたら、もう一つのパーツを使って固定してあげるというね、流れで組んでいきますよと。はい、こんな感じですね。で、これができましたと。そしたら後ろですね、今言ったね、こちら軸ですね、ここの部分に対してこいつがね、形状を合わせてサクッと入ります。前面パネルとしてこちらのパーツをね、ここと先ほどね、中に入れたこいつにある突起を使って固定するっていうね、感じで組んであげると。これができたと。これができたらまた避けておきまして、今度足首パーツを作ると。足首パーツに関しましては、こいつをベースにしましてね、こいつにズボッと差し込む、そしてこいつをね、差し込んで組み合わせてあげましょう。はい、で、これができましたら、こちらのですね、下のところにあるちっちゃな突起ですね、ここにある突起に対して外装パネルとしてこちらのパーツを入れていきますよと。で、先にこいつを入れようかな。反対もね、同じような感じ入れてあげまして、で、これがね、入りましたら前面パーツをね、つけてあげると。まあ、この辺はですね、外れる危険性があるようだったら、まあ、あらかじめね、接着しておいた方がいいと思いますけどね。まあ、一応こんな感じでね、こういう風にブロックパーツとしてこういう風に組み付けてあげると。これができたら、こちらの下にね、突起があっていうかね、軸がありますんで、ここに対してこいつをサクリと差し込んで、下の部分にこいつをここに入れてあげましょう。パチッと入りますんでね、しっかりと入れてあげると。で、下の溝のところにこいつを入れてあげれば、一応爪のようなね、パーツが出来上がるという感じです。で、このパーツ自体は上から下に向かってね、差し込むだけなので、もしね、緩むような感じがあるんだったら接着しておいた方がいいかと。
で、こういう風に、ね、稼働するのも確認し、こんな感じでね、稼働するのも確認しつつ作ってあげたらこれができたと。なので、こちらの軸をこちらのところの下にね、ズボッと刺すと。で、上のところに、こちらですね、膝関節をこれザクッとね、差し込んであげるっていうね、こんな感じで作ってあげると。これで、膝関節から足首までの下のブロックがね、できましたので、今度上ですね、太ももパーツを作ると。で、太ももパーツを作るときに、これがね、一応外装パーツになりますけどね、こちらの穴開いてるやつ。これが外側に配置されるので、とりあえず今は右足を作ってると。なので、この辺がね、混同してくると、左右ね、わかんなくなりますんで、一応十分気をつけましょう。で、こちらの穴ないパネルを用意してあげまして、こちらの中心の穴ですね、ここのところに、こいつをね、ズボッと刺すと。で、向きを確認しながらね、こういう風に入れてあげる。これができましたら、最初に組んだこいつ。こちらのパーツがここに入るんですね。これをね、一応起こしてあげて、ここに刺すっていう感じなんでね、こういう風に先に入れておきましょうと。で、ここの部分は伸縮ギミックがあるんでね、一応伸ばしておいた方がいいです。で、とりあえずこいつができましたら、ここの部分に対してね、こちらの、とりあえず普通のパターンというかね、これをここに入れます。前面部分に対してこちらのパーツをね、これズボッと入れてあげて、内部に仕込むパーツはね、これでセッティングできましたので、先ほど言ったこの穴ありですね。このパーツをズボッと差し込んであげて、組み付けると。で、この時に中に入れたパーツがね、逃げると後々めんどくさいことになりますんで、十分気をつけながらね、しっかりと固定してあげますと。で、このパーツがね、入りましたと。これができたら、次に、ここに組み付けるね、外装パーツとして、こいつ。これの裏側のところに、このクリアパーツですね。これを中のところにサクッと差し込んでセッティングしてあげなきゃいけませんよと。ギュッとね。ここの部分に関しましては、前回のトップスギアですね。それを作った時と同じような感じで、やりづらいんであればピンセットとかをね、使って、ここの部分にね、セッティングしてあげると。で、これができましたら、伸ばしておいたこちらのパーツのここにズボッと差し込むと。一応ここはね、伸縮可動ギミックになりますよと。で、さらに下のところにね、こちらのパネルですね。これをここにズボッと入れる。もう一つも同じような感じでズボッと入れてあげれば、ひとまずこちらのブロックができたと。で、これができましたら、ここの部分ですね。下のところに対して作っておいた膝周りというかね、このパーツをザクッとね、差し込んであげれば、ここまでできると。あとはさらに外装パーツを設けていきますよと。その時の外装パーツとして、まずこいつ。これをくるっと回したね、裏側に向けてあげて、この黄色いやつ。こちらの黄色いパーツがここに入るんですね。で、このパーツは先にセッティングしてしまっていいので、ググッと入れてあげましょう。で、ちょっと特殊なね、こちらね、溝が掘ってあるね、こちらのパーツを用意してあげて、このパネルですね。こちらのパネルの、こういう風にね、造形が出てるやつが、ここにはまるんではなく、逆向かなきゃいけないと。なので、接続ピンが自分側を向くようにしてあげて、このパーツを中にセッティングしてあげますよと。で、これがですね、セッティングできましたら、このセッティングしたこちらの棒の中心にある穴ですね。これを今組んでおいた、こちらのパネルのね、中心部分にある突起に対して、ここにぶっ刺して組み付けてあげるっていうね。かなり特殊な感じですけどね。こんな感じで作ってあげると。で、これ自体ができましたら、こいつは横ですね。この穴開いてる部分に対して、ずっとね、刺さりますんで、頑張って押し込むってね。一応こうすることによって、このね、パネルの可動ギミックになるってね。こんな感じで作ってあげますよと。はい。で、あと前面パネル。前面パネルはこちらのパーツの内側にこいつが入ると。刺さる位置はここですね。上のところに、チラッとね、この黄色い部分がね、見えるようにセッティングしてあげて、固定する感じでね、こちらのパーツをここに入れてあげましょう。で、奥までギュッと、しっかりと入れてあげる。で、これができましたら、この黄色ですね。これが上に配置されるように持ってあげまして、前面のこの穴ですね。ここのところにぶっ刺してあげれば、これでボトムスギアができたと。で、これと同じ構造でね、もう一つ作ってあげますよと。一応こんな感じでね、両足揃いましたと。で、次に武器と。クロスギア、まあハンマーですね。それをまず作っていきますが、まずはベースパーツとしてこのパネルですね。ここにスプリング。ちょっと見づらいですけどね。ここにスプリングを入れてあげる。で、これが準備できましたら、こちらのパーツの内部ですね。ここのところにスプリングがね、抜けないように押し込みながら、ここに
ガシッと入れてあげると。で、これが準備できましたら、もう一つのパーツをね、使って固定してあげると。そうすると、ここはね、こういう風にビヨンビヨンするってね、こういうギミックのものをまず作りますよと。で、これができましたら、こちらのですね、ここと、下。ここに対して、クリアパーツを差し込むと。で、クリアパーツはね、非常に小さいんですけど、こちらのね、クリアパーツ。これを、ここの横のところに、ザクッと刺せと。ここに入れる感じですね。で、ここがね、かなりやりづらいと思います。まあ、やるのも大変なんですけど、パーツの切り離しですね。その時に、すっ飛ばしてね、なくさないように十分気をつけながらね、ここの部分に形状を合わせて入れてあげると。反対もね、同じ感じですね。で、今入れた感じ、刺さるのはね、全然問題なくね、刺さるんですよ。ただ、ここに関してはね、内側のところをシルバーに塗るとかね、ちょっとね、差し色しておいた方がいいかもしれないですね。どうしてもちょっとね、グレーのパーツに対してつけてるんで、ちょっとくすんでる感じがするんで、ね、そこの部分は事前にちょっとね、対策というかしておいた方がいいかと思いますが、一応こんな感じでね、クリアパーツ入れましたと。で、さらに下ですね。そこにも同じような感じで、ここにね、クリアパーツをぶっ刺しておきましょうと。これね、刺さり方ミスるとね、割れる可能性があるんで十分気をつけながら、こちらにね、ポジションに入れてあげると。で、これが入りましたら前面のね、こちらの部分に対して、この白いやつですね。こちらのパーツをここに入れると。で、これもですね、向き決まっておりますんで、一応向きはこうかな。一本、こうなってますね。この形で入るようにしてあげる必要性があるのかなと。で、ギュッと入れてあげればこの形と。で、これができましたら、このクリアパーツですね。これと、こちらの、まあ、突起の短い方ですね。長いやつがありますけど、この短いやつと、こいつをまず組み合わせたものを用意してあげましょうと。で、このパーツがね、準備できましたら、あとは中心のね、穴のところに対して、こいつをね、ズボッと形状を合わせて押し込むと。一応これがね、入りましたらこんな感じでね、ガチャガチャね、動くようなものができましたと。で、これができたらさらに後ろの部分に対して、このとんがってるやつですね。このパーツを、同じく形状合わせで、ここにズボッと差し込んであげて、その前にワンパーツ入れなきゃダメだ。ここの間に、先にグレーのパネルですね。それを入れなきゃダメですね。グレーのパネルがこちらですね。これを中のところに入れなきゃダメですね。で、これが、これね、ズボッと入ったら、こちらのパーツを入れてあげるっていうね。こんな感じかな。で、これをグッと入れてあげまして、で、あと中心部分に対してね、こいつ。それと、こいつですね。このパーツを組み合わせたものを用意してあげて、ここに刺しますよと。はい。こんな感じと。これでハンマー部分というかね、この先端部分ができましたので、あとは持ち手として、こいつ。これの中心部分にね、こいつを差し込みます。切り欠きみたくなってるやつがね、上になるようにしてあげて、ここにセッティングしてあげると。で、これができましたら、こちらのパーツをね、ここに差し込んで組み付けてあげますが、その時にね、こちらのね、向きが間違ってるとはまりませんのでね、十分気をつけながら、しっかりと組み合わせてね、あげましょう。あと、お尻の部分にこうですね、これを差し込みます。ここのパーツ、接着厳禁ですね。手首パーツを保持させたりとかするときにこれ抜くんでね、ここは接着厳禁。で、こういう風にね、持ち手ができましたら、あとはこいつのね、下の部分にね、スポッと差し込んであげれば、これでね、クロスギアが完成となりますと。はい。ではね、組み立て最後となります。こちらね、ショットギア作っていきましょうよと。ショットギアはこいつとこいつですね。このパーツ2つ重ね合わせますと。で、ギュギュッとね、一体化させてこの形にすると。これができましたら、重厚パーツとしてね、この青いやつ。これの下のところに黄色っていうかね、これを入れてあげて、先端にこちらのパーツをね、ズボッと刺すと。で、このパーツできましたら、こいつをね、ここに入れてあげようと。向きは決まっておりますので、それをね、把握しながら、ここにね、サクッと入れてあげようと。で、これがね、はまりましたら、上のところに、こいつ。これがここに入るよと。で、さらに後ろに、こちらのパーツがね、ざくりとはまってくれれば、この形になったと。そして、さらに上の部分としまして、このグレーのパーツ。こちらのパーツに対して、非常に小さなクリアパーツですね。これを前面のね、ここにサクッと入れてあげる。
そしてこちらのパーツをね、上からかぶしていって固定してあげましょう。はい、こんな感じですね。でこれが入りましたら、組んでおいたこちらの上のところにズボッと入れて、まあスコープというかね、こんな感じのものをつけてあげるよと。でさらにお尻の部分にこちらね、パネルをざくりと入れてあげて、こちらのね枠をここに入れてあげましょう。でこれが入ったと。でこれをくるりと回しまして、下のねところに対してグレーのですね、細い棒ですね、こいつ、これをここに入れてあげると。でこの部分は稼働するギミックになってますね。一応こんな感じ入れてあげて、これができましたらこちらのパーツをね使ってさらに固定していくと。でここのパーツがねちょっと合いが悪いとうまくはまりませんので、この辺グイグイとやりながらうまく入れてあげると。でさらに前面部分にこの白いやつがここにはまるのかな、こんな感じですね。でこれが入ったと。そしたらこちらのね青いやつ、これをですね向き確認しながら、こちらのね今白いやつ入れたところに対して組み付けて、こういう風に固定してあげると。でさらに横ですね、こことここにね溝がありますんで、そこに対してこちらのパーツですね、これを形状をね確認しながらここにぶっ刺すと。でうまくはまらなければ再度確認すればいいと思いますけど、多分これね形状は1個しかないと思うんでね、はまるのはここっていう感じだと思いますが、まあ一応位置関係をね確認しながらここにね入れてあげると。なのでこいつがこっちですね、入れてあげましょうよと。はい、でこれが入ったと。であとはこちらね黄色いパーツを、ここですね、ちょっと分かりづらいですけどね、このスコープパーツの下のところに溝があるんでね、そこにズボッと入れてあげればこの形閉じる。これでショットギアが完成ですね。でショットギアの他にこいつがありますけどね、これを先端部分にね多分ズボッと刺すでしょう。そしてエフェクトパーツをつけるっていうね、こちらアタッチメントパーツがありましたと。はい、一応ね今回用意したパーツの組み立てはこんな感じになっておりますので、まあざっくりですけどね、素体であるこちらね6つ見出して、あとは武装時の頭部パーツ、あとは腕ですね、であとはこちらのトップスギアという風になっております。台座とかエフェクトパーツもありますが、それはですね従来とね同じなのでちょっと省略しておりますが、一応これにて組み立て完了です。ボドムスギアがね思ったよりもパーツ数がね多くて、ちょっと複雑な部分はあったりとか、あとはこいつクロスギアの方のねこちらのハンマーのねこの形状が結構分かりづらいんでね、似てるんで回転させちゃうとねどこがどうだかね分かんなくなるんで、説明書とかをねしっかりと把握しながら作る必要性がありますが、ちょっとねこういうスプリングギミックがあるのはちょっと面白いかなと。であとはこちらのショットギアがねかなりねパーツ数多いですね。まあそれもねあってなかなかね組み応えがあって面白かったかなと思いますがね、一応こんな感じでございましたということで、今回はですね女神デバイスとアリスギアアイギスのねコラボ商品でございます、こちらの小足むつみ、こちらの前回の続きとなりますボトムスギアとクロスギアとショットギアですね、こちらの方の組み立てやっていきました。はい、ということで次回ですね、次回は素体モードのこいつですねの軽い可動範囲をやった後に武装パーツの組み付けですね、それをやっていきたいと思います。はい、それではまた次回お会いしましょう。バーイ。